セラおいで。帰り。遠征してたのね。セラ、かいちゃんそこでいつも止まってるよ。おいで、かいちゃん。かいさん動いていいんだよ。かいちゃん動いていいんだよ。うん。かいちゃん動いていいんだよ。うん。動いた動いた。止まった。ああ、セラ今危なかったね。おお、滑るから気をつけな。ニントが誘ってるんね。だけど。そうだそうだ、一人で弾けてるからいいさ。はい、それあんなとこまで行っちゃった。カイの誘いに乗ってあげてください。来た来た。ほらカイさん、カイほらセラ誘ってるよ、走ろうって。静止。そうですか、そんな暇あるあるね。ねえセラ。静止。カイちゃんセラの誘いに乗ってあげて。セラちゃん一生懸命だよ。そういうとこじゃないね、僕ね。長野キングが気になっちゃってね。大きなとこにいるもんね。セラ。